はーい、どうも、ナトだよ。今日はね、カーボンローラーデコ使っていきたいと思います。で、今回はね、動画の最初に、カーボンローラーの小技を紹介してからガチマッチやっていきたいと思います。はい。でね、スプラトゥーン2ね、発売してからも結構経つんだけど、俺このね、今日紹介する小技、知らなかったんだよね。もう知ったのが2週間前ぐらいで、ずっと知らなくて、あ、カーボンローラー、こんな小技あったんだ。小技っていうかね、まあ、もしかしたら普通に知ってる人はいるかもしれないんだけど、まあカーボンローラーデコはね、1回のジャンプで縦振り2回できます。しかもこれちょっと難しい小技なので練習しないとできないんだけど、まああれ、縦振りっていうのはジャンプ中に ZR を押すことで縦振りになるんだけど、空中だと横振り、普通にやると縦振りになったら横振りになっちゃう。まあこれは普通だよね。でもタイミングよくうまくやるとこうやって、とても2回できんだよね。で、これもまあ実践でね、これ使いこなせるんだったら普通実践で使えるからね。ほら、こうやって。あ、M。あれ、ちょっとできない。難しいんだよ、これ。ほら、こんな感じね。で、一応この、人状態じゃないとダメなんだよ。イカ状態からだと、ジャンプが足んなくて、多分できないんだよね。ですか。うん、だから、一回イカ状態からこう移動してるときは、一回人状態になってから、お、あれ、できなかった。人状態になってから、あ、できない。人状態になってから、二回やる、みたいな。これは俺まだ実践で使えないんだけど、これ使いこなす、カーボンローラー使うんだったら、これ、練習しとけばかなり強いんじゃないか。自由自在に使えたらかなり強いよ。やっぱ、カーボンローラー縦振りが強いんでね。はい、あと、あの、これもう一つ。まあ、これはね、俺、前から知ったんだけど、ちょっと使える、これ難しいんで、今日紹介したら。使える小技を紹介します。これはね、カーボンローラーだけじゃなくて、ローラー全般の、なんだけど、壁潜伏から縦振りと横振りを使い分ける方法。まあ、これね、結構ね、シビアなんだよね。俺、ちゃんとあるんだけど、感覚、練習すれば使い分けるようになるんだけど、もうこれ結構、こっから、縦振りとこの横振りをね、使い分けるのが、できるんですよね、実は。まあ、そんな、これはこんな難しくないんだけど。壁旋風から B と ZR を同乗しで縦振りになります。で、こっからは B ボタンを押さないでいったら普通に横振りになるんだけど、B ボタンを押してから ZR でも横振りになります。ただ、たまにね、B ボタンから、あれ、ZR でも縦振りになる時があるので、ここはちょっと要注意だけど、縦振りをしてる時はもう同時に押したら縦振り出るんで。これね、結構、ローラー全般でもいけるんで、あ、ちょっと、こんな感じね。で、これちょっとね、練習しないと、難しいかも、ちょっと。タイミングみたいなのがあるから。こっちスプラローラーとかでもできるんで、これ。ほら、スプラローラー、これ結構ね、強いからね。縦振りからこういうね、縦振りするの結構使えるんで、これ。こういう戦法ね。あ、ちなみにダイナモローラーでも、縦振りにできます。ほら。これとか。あ、ちょっと下手くそだ。ほら、こんな感じね。横振りは普通に B ボタンを押さないで。こんな感じ。はい。ってことで今日は冒頭で、ローラーの小技を紹介したところで、カーボンローラーってことでガチバチやっていきたいと思います。それでこう、ぴょん。はい、マッチングいたしました。バッテラストリートな。ガチエリア、よし、やっていくぞー。よし、行くぞ。編成は、相手ちょっと塗り強いから嫌だな。ロラブラだから、ちょっと不安。一応冒頭で紹介した、空中で縦振り2回とか、できたらいいけど、意識はするけど多分できなさそう。オッケー、フルやる。やっぱ縦振り2回当てられるとカーボンはね、世界が変わる。ほんとに。戦術が増える。戦術、後ろスクイック。やった。オッケー。さあ、このまま、前詰めて、お風呂あったっけ。敵のお風呂発狂だな、これ。もうカーボンほんとにやられてうざいからね。さあ、コケコやられたんで、ワイもコケコで10倍返しぐらいしといて、一発当てるけど。いや、あれ、スプラローラーだったら近くなんだろうな、あれ。あの、縦振り。潜伏入れるけど、これこっち来な、来た。OK。カーブやって、これ、お風呂も。やったー。OK。
ほい。わ。イカスフィア、オワリを借りたい食い棒でカバー。いや、ほんとにね、カーボンロールでこう、カバーもできるのが強いな、食い棒で。一発、あー、マジか。今もう一回当たると思わなかった、タテブリーマの。もう一回タテブリーマ。ええー、お風呂、あ、ボムか。やば、見えなすぎ。四角にボムを借りたな。味方潜伏してる。その潜伏、ワンチャン刺さりそうだな。若葉落ちてる。とりあえずスピックにやってお風呂やる。さあ、この上振れが、カモもやる。これ若葉もやれるかな。やれなかった。一発当てて、カーボン。いつ、これなんだよな、マジで。これこそマジカーボンローラーの強さ。さあ、クッコピッチャー入って、敵の位置をポケコで確認して、ふっ、やれば。潜伏入れるけど、バレてない。若葉って。お風呂一発当てる。どこどこ何かもそれ。左いるのか。このまま、あと1枚キル入れたら多分ノックアウトだな。やって !OK! 77! ナイスー !OK! カーボン気持ちいい夜に、ね、カーボンローラーでこう。うん、カーボンローラーマジで動画映えするわ。マジで。なんだか、キルの一連の流れ?なんか、連キルの流れがマジでね、あれ、動画映えする。オーケー、なんだな、ナイス。はい、マッチングいたしました。バッテラストリートな、ガチエリア!よし、やっていくぞー。てか、あれだな、無理だわ。あれ、空中縦振り2回を実戦で使うのが難しい。てか、その使うシーンがね、あんまりないんだよな。ない上に、さらに、扱い難しいっていう。やっぱ、すげえ食い棒。あ、敵チャーニか。チャーニはね、もうガンガン行く。ほい。ほい。あー、待って、これは死んだか。チャーニはもうひたすら、敵のこういうポジションを奪う感じで。チャーニ逆にね、こう、ドンって、あれ、チャープに立たされると割とめんどくさいから、ゴリゴリ前行って、チャーはね、結構詰められると嫌だと思う。まあ、詰めてる、あれ、詰めてる時に当ててくるチャーもいるけど、さあ、ここで1枚持っていける。この距離もギリギリ近く出るんだな。さあ、手間つけられたくないけど、これ俺前押さえてるだけでいいか。え、マジ?エリア塗られんのこれ。パブロとバケツだけで塗られたかって。当てぶれ強い。痛い。パンチ当ててきた。さあ、1枚落としたいけど、これリッターが多分、めちゃくちゃ警戒。いやーなんか、マジかー。なんか、こっち一応3枚ぐらい敵いんだけどな。とりあえず、バケやったー。身落ち、チャー2枚だけ。ナイス。オッケー、リッターだけ。ここはやられなきゃオッケー。ちょーもうやられなきゃオッケーのところでやられていくー。どうしよう。こうなったら、そしたら、もうカーボン、あれー、ガッツし固められるとマジで食いも投げることしかできないから、そうなる前に、もうガンガン前行って、敵の前線を引かす。やばい。反射神経がちょっと、5歳ぐらい若返ってきましたね、今日。反応がいいぞ。いやー、やばい。はい。俺、これ敵、俺、あれだわ、これ敵にやられたらマジでプロコンぶん投げてるわ、今の。今のマジでぶん投げてる。味方チャーニでカーボンにガチも潜伏されたら、マジでだるいわ。いやでもこれなんか敵チャーニング割ときついな、でもなんか。あんまり状況有利にならん。潜伏して、足を1枚ぐらい来るだろう、これ。
回ペナつけよう、ペナつけよう。ペナつけよう、ペナつけよう。ペナルティーつけよう、一回。エリアの日が、こっち、そんなに強くないんで。スプスピの人が落ちたらエリア塗れないからな。めっちゃ怖い。いや、いかにが強いな。ちょっと下すぎ。これエリア塗れるんじゃない？とりあえずペナルティつけて。やっぱ、逃げる逃げる。これやる。チャー受け。ああいうの、あえて突っ込むと当てられない、意外に。ここ外した。え、マジか。これカウント進むだろう、多分。どうしよう。いや、でもそんな感動すまないな。マジか。なんか、相手塗り強くないか？やっぱボムピッチャーで塗られちゃうんだろうな。こっち塗り弱いから。チャーコラの。当たんねえ、それ。すげえ。トラップ強い。どうしよう。マジ怖い。ちょっと油断できないぞ、これ。今強くしました。さあ、コケコピッチャーでとりあえず、周り塗り固めるか。一回ペナルティーつけたい。塗ってくれねえかな。ちょっと待ってくれ。スプスピの人、塗ってほしい、エリア。この編成はもうスプスピの人がったし、エリア管理でいいな。ヒル取りに行って、落ちたら死んじゃうから。で、縦笛当てていくー。7なんです。これはいい勝利。ふぅ、やべ、カーボン。また復元しようかな。なんか楽しいわ。いや、カーボンまでね、この上振れた時まで一番気持ちいいと思う。ほんとに。メインキル、やばい。めっちゃキルした。ナイス。はい、マッチングいたしました。バッテラストリートのガチエリア！よっしゃ、やっていくぞー。バッテラ率が高いな。うわ、白傘や。もう白傘は、マジ、きつい、きつい。トーピードがめちゃくちゃきつい。カーボンはね、まあ、トーピードとかマルチミサイルとかマジめんどくさい、これ。これされだけど、ほら、トーピードの方向かなきゃいけないからな。これ、チームで連携組んでたら、味方にトーピード跳ね返してもらったりはするんだけど。やるよ、ナイス。危ねえ、死んだと思った。さあ、こっちから回って、ご利用しで、マイクから敵もびっくり。白傘、対面挑めない。勝てません。コケコピッチャー生えてるときはね、白傘ね、勝てるんやけど、割れるから。ちょっと逃げる。白傘まで無理。白傘は本当に無理。振りつかない限り、勝てない。トーピードもあるから。やべ、ミスった！ジャンプできなかった。とりあえず、まあ、どこ行っても白傘いいんだけど。ちょっと待って、この試合忙しい。はい。はい。さあ、ジャンプ借り、受け身か。だがしかし、カーボンの前でも無意味。はい。はい。おい、おい、オッケー。あとどこ？カウント稼ぎたい。こっちちょっと塗り弱いな。塗りが弱い。寿司部の人が結構塗り意識高めで動いてくれたらありがたいかな。ほんとカーブ塗れないからね。いや、これ何がきついってさ、やれねえか。白傘と、金モデラーで普通に塗り強いし、アーマー回してくるから普通にきつい。黒洗濯機の炭酸ボムでも塗れるし、とりあえずやるけど。いや、無理か。お気打ちしてるか。いや、マジできつい、この試合。塗り状況がやばすぎる、マジで。復活短縮ガン積みのバケツに、チャーで、やばいな。しかもこっち、あ、一応チャーコラか。ちょっと待って、きつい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 。すげえ。落ち着こう。
ここは高いだ。味方のスペシャルが、ゴムピッチャー溜まってるから、とりあえず、ペナルティーはつけたいけど、とりあえずキマ落としたい。こうしちゃダメ。OK? なあ!もう、死んだこれ。もう、チャージャー抱え撃ちしちゃった。いや、どんまいだ。いや、あれスペシャル、ボンピッチャーないと打開できないぞ、これ。いや、これほんと。ゴムピッチャー早めに入ってほしかった。やっぱこれエリアなんですわけ。もう行くしかない。一回止めよう、エリア。ワンチャン。ナイスです。ほら、ゴムピッチャーあったらね、打開できるんだよ。カウント3まで詰められちゃったよ。ゴムピッチャーあったら俺も前行けるし。とりあえず、ピコピッチャー入って、それは、やれないっす。助けてーこの試合やばい。やったわ。危ねえ。助けてこの試合。やばい。ほんとやばい。ほい、ほい。配達完了。ほんときつい。この試合ほんとにきつい。なんか地獄なんだけどマジ。数少ない足場で戦ってる。これ無印だったら終わってんだよな。クイーボがあるから、なんとか足場取れてるけど。いや、助けて。無理だ。無理だ。まだ1分ある。なんとかなる。うわ、なんかなヒルし続けないとダメだ。生存してるだけでダメだな。塗り負けちゃうから、生存だけど。これやりたい。コケコ、頼むコケコ。ヒルしてくれ。ヒル数当たんない。金戻としたらでかいやろ、これ。ちょっとトーピードも、マジできつい。どこ行っても敵のインクしかない。ナイスナイス。そうそう、それ。ボムピッチャーが、ボムピッチャーで一回、ヘイトと塗りが欲しい。あ、やられた。やれー、ないか。うん。やれないの今の。マジ今のやれてないのか。あ、ナイス。逆転チャンス。マジ、超ワンチャン。超ワンチャンある。ワンチャンある。ワンチャンある。妙識。一回でもよ。さ、塩笠はちょっと無理なんで、一回に。逃げて。いやー、困って。塗ってくれ。俺一人じゃ無理だ。塗れねえ。頼む。塗ってくれ。ナイス。俺がエリア管理してた。これナイス、ここピッチャー。やれるか。ナイスです。本当にワンチャンある。チャンスできた。一枚キルしたら超でかい。敵洗濯機落ちてる。あーまあ。やるか、これ。やった。あと落ち、終わった。あ、終わった。マジかよ、もうそっちから来んのか。マジかー。負けた。どんまい。7回コケコピッチャー入ってる。はい、最後まで見てくれてありがとうございます。もしこの動画気に入っていただけたなら、チャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いいたします。あとツイッターもやっているので、ぜひ概要欄のリンクからフォローお願いします。それじゃあね、バイバイ。ナナトでした。また見てね、バイバイ。